じゃあガロスリー大会ということで、まあ RBJ5 リアルバートガロスシリーズの大会を一度にやるという、コンセプトなんですけど、まあ、全然関係ないこのガロスリーを、まあ、関係ないわけじゃないですけど、ちょっとやって気分を変えたいかなと。セミファイナル、ファイナルの RB2、RB1 の大会に向けて、まずはちょっとここで景気づけしてガロスリー大会盛り上げていこうかなと。じゃあ準備ができたら始めたいと思います。 2PO ジョニキーですかね、1回戦。まああのクソゲーですよ、クソゲーです。でこのジョニキーがもう早速もうクソキャラテリーを使っているということで、ニピオがどうやってこのジョニキを殺すのかを楽しみにしていただければいいかなと思いますね。よーし、じゃあいきますか。 RBG5、第3種目ガロスリー大会始めたいと思います。じゃあうんこテリー、1P 側ジョニキ、そして 2P 側ニピオの、今日はニピオ本風なんですね。じゃあこのガロー伝説3というのはあの仮の名前で、本来これテリー伝説と呼ばれているぐらいテリーボガードが強いゲームになってますが、さあワンピガはジョニキウンコテリー、ツービガは、ニピオの本譜、じゃあ始めるんだ。どうせ大パンクラックしか狙ってねえだろ、どうせ。どうなんだ。クソムーブ、クソムーブ。さあ返していく、割っていくよ昇竜拳、永久ガードにはならない。おう昇竜拳、お前がやってくることはもう分かってるんだと。ニピオが昇竜拳で割っていく、で大パンクラックでしょどうせ。ロケテスト時に誰もが使っていた大パンクラック、危ねえから、ほんと死ぬから、今危なかった。ジョリティ優しい、優しいテリー。さあここはニピオが、ニピオがどうなんだ、どうなんだ。ああ、死ぬ死ぬ死ぬ。ジョリティ優しい、優しい。何気なくシュガーラッシュを見せていくジョリティ。何やってんだ。TPO が勝った、まず一歩選手。さあジョニキのこのマッスルスパークがいつ決まるのか、注目したいところですが、さあ2PO が攻める、 2PO が攻める。3段を決めてあんだけしか減らないんですね。さあどうなんだ、あぶれあぶれ、クラックシュート、大パンクラック。ロケテストで発覚したこの大パンクラック、発売されたらなくなってるよね。どっこい、発売されても残ってました、大バックラック。どうなんだ、避けていく。さあうんこテリー、あこれジョリキ、これ結構負けたら恥ずかしいんじゃないのこれ、やばいじゃないのこれ、やばい。あっと、ここはオフが攻める、オフが攻める、こっから負けた。あんたバナクルって、そんでもファイブバナクル、なんか見たことないテリーの動きだぞこれ。どうなんだ、バナクル使う理由ないだろこれ。どうなんちゃうまち、ちゃうまち、あダセー、ジョリキダセー、ジョリキ死んだ。お疲れ様でした、2秒勝利、お見事。じゃあなるのうんこテリーと予作のマリーお願いします。さあなるくんが、じゃあ今日はあ悪者ということで、じゃあ悪者なるワンピガへ、予作お前、俺ちゃんとダメだよ勝たないと、そんなこのゲームでマリーとか使ってたからちゃんと見せてくださいね。ワンピガはうんこテリーなる、そしてツーピガは予作マリーということで、さあ予作が今日はテリーを倒すことができるんでしょうか。予作頑張ってほしいところ。さあ相変わらずのこのクソムーブ、テリーボガードガロデアップデクラック、あー死ぬ、危ねえ、よかったよかった、距離が遠かった。いやーもう完全になるが、もうクソムーブに徹してますね。俺は悪魔でいいんだと、悪魔超人でいいんだと。大パンクラックのランプ、さあ予作割っていく、危ねえ危ねえ危ねえ、上り蹴り2回蹴り出せるんですねマリーは。よしよしよし、さあ固めていく固めていく、めくり、危ねえ、危なかった、ガードしていく予作、危ねえ。死ぬっつうの、あっギャグ裏回って予作、予作が木を切るのか、おーっと予作の、予作優しい、そしてスウェイから足まで返していく、カニバサリしくってバカ、危ねえ死ぬとこだ。さあ今日のキレキレのうんこテリーが今日はいませんね。どうなんだ、テリア投げたったし、どうだ、タイムアップ
微妙に予策が勝っている。さあ、大パンクラックさえ使えればこのゲームは世界を取れるんです。ガロー伝説3。さあ、予策、ここはジャンプ、バックジャンプ、逃げていく。ああ死んだ、危ねえ危ねえ。優しいから、よかったよかった。さあ、クラックシュート返して、予策固めていく、上から攻める。ああ危ねえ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 。ジャックパンチで助かった、ジャックパンチで助かった。さあ、ここクッタイク予策で裏回って、しっかりカニバサイン、嬉しい逆十字決めていく、かかととしから予策強いぞ。アップね、死ぬ、危ねえ危ない。さあ、もう完全になるがクラックシュートしかやってないっていうね。クラックシュート、クラックシュートっつったらクラックシュート。アップね、危ねえ、まだ生きてるまだ生きてる。こっから逆転があるんでね、テリーは気をつけて。ああうまい、しっかり風だぞ。また一人うんこテリーが減っていった。勝ったのは予策、お見事。うんこを減らして、しかし残念ながら予策、次はガロボーのテリーなんだな。じゃあアイランドボブ、そして野獣先輩ギース、じゃんけんして席を決め。さあ、あ、なんかアイランドさんがじゃあワンピー側へ、そしてツーピー側、野獣先輩のギースということで、なんかガロー3なのになんかまともな対戦がちょっと見れちゃいそうな感じがしますが、ワンピー側、アイランド、ボブ、ツーピー側、野獣先輩のギース。野獣先輩のギースもね、強いですよね。ガロー3大会再三やってますけどね、毎回同じ実況してる気がするんですけど。まあここはちょっとまともな対戦ということで期待していきたいかなと。ワンピー側アイランドボブ、ツーピー側野獣先輩ギース、じゃあレディゴー。さあ、とにかく、操作系が複雑、テクニカル、やりすぎ感が、満ち満ちているこのガロー伝説3。そのくせいろいろできるせいに体力ゲージがえらい短いという、いろいろできるのにできないっていうバランスがおかしいゲームとか。さあ、ライコマシゲリ、ここは下段でいなしていくのは、アイランドボブ。アイランド距離を取って中段を狙っていく、飛び込み。さあ、野獣先輩ガード、ライコマシゲリから下段、あっという間に真っ赤か。さあ、疾風拳当てていく、飛びが入って、ライコマシゲリ一方選手、野獣先輩ギース、上段末、まあ3ラインのゲームになっていて、上段末に対する攻撃のボタンの同時押し、そして下段末に対するボタンの同時押しがまた別になっているという、素晴らしく操作が複雑。さあ、真空投げ見せていく。さあ、パワーウェーブ、あ、じゃねえ、烈風拳重ねていくのは野獣先輩、下段をいなしてアイランド、おっと、またも真空投げ入っていく。さあ、ライコーマシゲで置き攻め、攻めていく、な、強いな、そのキック、下段で潰して、ちょっとジャンプかな、おっ、ジャイアン剣は弱足払いでおっ払う。アイランド、さあどうする、起き上がり、ここはボブ、アイランドボブが一本取り返していく。いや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 、この操作が複雑怪奇なガロー伝説3大会。さあ、ジャイエイ剣決めていく、そういったコマンドをしっかりと扱えるようになって初めて対戦に土壌になるという、上がれるというね、非常に難解なゲームになっておりますが。さあ、飛び込み、ここはしっかりガード、野獣先輩落ち着いている、大根真茂でカクアン取っていく、ダイヤシバレ、ここは届かなかった、ショートレンジのジャンプ近寄っていくが、またも大根真茂ダイヤシバレでここがして近寄る、アイランド、おーっと、シンク投げ、しっかり決まった。さあ、体力赤いぞ、当て身の用意、ライコーバックジャンプ、シップ剣、うまい攻め、野獣先輩当て身いった、うめえ、まともなギース、野獣先輩お見事、1回戦突破おめでとう。じゃあ4126と、カナ、カナさんですね、4126ボブ、そしてカナさんのうんこテリーですね。じゃあ準備ができたら試合を開始してくれ、じゃんけんして席を決めるんだ。よし、じゃあワンピガは4126ボブ、ツピガはカナの、うんこテリーということで、一人でも多くのうんこテリーを減らしていきましょうということで。しかし残念ながらガロボーのテリーが残ってるっていうのがもう相当鬱陶しいんですけど、テリーですね、ガロボーテリーなんだ、そうですね、もう、あー死んだ、お疲れ様でした、マッスルスパーク、長かった戦いをさらばということで、一方選手、ま、うんこテリー、まだ一方ですよ。さあ、うんこテリーが開幕2秒で4126を攻め立てていく。さあ、あー危ねー、
ガードしてる。鏡でよかった、鏡でよかった、大ファンクラック。ああまずい、まずい、ああ避けた避けた、よし6いいよ、あー危ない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 、あよし足回りで待って、スウェイコイキー、そのまま連続技に持ってきたいが、しかし執拗にクラック、おっと投げクレバーに先方返っちゃうぞ、あのうんこテリー、どうなんだ、お減らして、下段から、あー死んだ、なんでなんで、が違う、魔王タッチゲーからキックだから、どうなんだ、さあウコテリーが、ウコテリーがやられた、11、まずいですねこれ。さあマッスルスパークか、それとも4126逆転劇見せるのか、あーぶね、よかったよかった、足割れてこかして、スウェー攻撃で命をかけていきたい4126、クラクシュート潰して、あーお疲れ様でした、お疲れ様でした、死ぬな、あーしくった、優しい、あるぞあるぞ、4チーム力あるぞあるぞ、おブレイク出すから裏回り、あーうんこが生き残った、カナの勝利、お見事で、ヤマトと、パルキチデリー、はい、じゃあヤマトジョー、パルキチデリー、じゃあまたパルキチがうんこですね、じゃあじゃんけんして成果決めるんだ、コントの映画いいよワンピガはヤマトジョー、ツーピガはパルキチデリー、見せてええわっていうね、さあヤマトさんは今日広島から、参戦ということで、ジョー東を使っていくと、さあパルキチ、パルキチ、パルキチデリーわっ、狙っていく狙っていく、俺にはこれしかねえんだよと、もうデリー使いみんなトレも始まりますから、完全にトレーニングモード、なんあーヤマトが死ぬ、しゃがんでればまだいい、なんで広島から出てきて大パンクラック食らわなきゃいけねえんだ俺はと、ここはヤマト頑張ってほしい、ドラだー死んだー、お疲れ様でした、まず一方選手パルキチ、ゲームだ、新幹線代を払って大パンクラックを東京まで食らいに来たわけじゃないんだ、あ死んだ、 あよかったよかった、しゃがみ、ああまずい、死ぬなヤマト、長かった戦いを、さらばマッスルスパーク、マルキシ勝利、なんだこのクソゲーム、誰だこれで、さあブリマリーと2秒本譜、じゃあブリマリー2秒本譜、あれジョニキ負けてんの、ジョニキ死んだ、出せ出せ、テリー使って負けるんだこのゲーム、大丈夫、ナルも負けてるから、あワンピガはブリマリー、ツーピガは、なんだっけ、2秒の本譜ということで、いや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 、もう容赦なかったですね今日のパルキシは、いやもう広島帰れぐらいの距離で大パンクラック、さあブリマリー選手は実はですね、お前にうんこ、そう、うんこテリーキラーとして非常に有名なマリーなんですが、ここはちょっとまずは2票と本風ということでまともな対戦になってしまいましたね、あの本当は本当はうんこテリーブロックだったんですけど、うんこテリーブロック、おっとカニバサミ、ここからの腕しぎ、ことごとくうんこテリーが1回戦負けしているっていうところで、もう枯れる準備万端だったはずなんですが、さあニピオがここはクレバーに攻めていくが、ブリマリーうまいぞ、バックステップでヨースピー、さあ何を狙っているか、飛び込み、ここはヨースピーか、おっとスウェイ攻撃、ぶっ飛ばし攻撃、下に殴っていく、さあここで空対空から、おっとカニバス、あうまくいかなかった、さあ普通の対戦です、普通の対戦です、普通のガロー伝説3です、どうなる、タイクから昇竜はあったけどかかん、ブリマリ落ち着いてる、一方選手前回の、J9 という大会で、ブリマリ選手はガロー伝説3取ってますからね、ここは優勝候補としてニピオの本風に分からせるのか、それともニピオが大物食い見せるのか、カニバサミからな、腕しぎ逆十字関節技を見せていくブリマリ、さあ飛び込んで着パンチ追っ払っていくのはニピオ、さあコンビネーションアタックを勝利で待って、うまい、なんだか面白そうなゲームに見えてきたぞ、どうなんだガロスリー、さあ水準に上がった勝利を待って、タカン取っていく、あー吹っ飛ばされた、まずい、前のラインに飛ばされて、そうなんですよこのゲーム、いろいろできるくせにね減りすぎるんでいろいろできないということで、カニバサリから腕しぎ、さあダウン奪っていく、あーラブー減らない、烈心山返してちょい、ブリマリ強い、1回戦突破おめでとう、
お待たせしました。ヨサクとヨサクとガロボーじゃあ戦え。ワンピカはガロボーのウンコテリー、ツミはヨサクの、マリーということで、みんなこれが見たかったんだろ、みんなこれが見たかった、このためにガロスリー大会は、うん、今日やってるやることに決めました。ワンピガはガロボーのウンコテリー、そしてツーピガはヨサクのブルーマリーということで、さあどうなるんだ、このウンコムーブに対しヨサクはどうやってた、あー死んだか、危ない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 、危ない、はい、死に住んでもうかなり死んでたよね。もうヨサク半分死んでましたか。ソーマトは見えてますよ。ソーマト見えてましたね今。さあヨサク我慢してる我慢してる、どうせガロボーはそれしかやってこないんだ。大パンクラック、大パンクラック、マッスルスパークのプレリュードかということで、あーヨサク死んだ、お疲れー。一歩選手ガロボー、ちょっとあのパワーダンクで締めるのがこっちですよね。俺違うのもできるよみたいな。違うのも知ってるよみたいな。一応ガロスリーやってたんでみたいな感じで。たまたまテリーでしたみたいな。嘘だ。嘘だろっていうね。あさあよ、ヨサクのヘイト値が上がっていく。さあヨサク、ここはちょっと一歩取り返さないとまずいことになるぞ。さあもうヨサクのモテ力が今日は全く生かされていない感じ。ジャックパンチ酔っ払って、もちろん狙うはマッスルスパーク、画面端追い込んでジャック、ジャックアウト、投げはバレてた。さあガロボー、クロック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 、はいクロック、あー返した、ヨサクいいぞヨサク、地味に減らしてるぞ。でも1ドットでも残ってればね、テリーが有利のこのゲームですからね。さあテリー伝説を終わらせたいヨサク、我慢してる。あーバカ、危ねえ、投げだった、よかったよかった、助かった助かった。ヨサクが返す、ジャックパンチ、ヨサクがさっきはジャックパンこすってるだけのような気がするんですが、どうなんでしょうか。危ない危ない、あー危ない危ない危ない、残り3秒が死ぬからな、投げたった、あ減ったよ、どうなの、ヨサク死んだか、これ死んだ、ああ危ねえ、ヨサクなんとか命つないだ、いちいち危ねえ。さあファイナルラウンドにもつれ込む、この2人の勝負の行く末は大パンチが決まるまでが、大パンチが決まるまでが試合です。あぶね、大パン狙っていくな、ガロボ大パンクラック、大パンクラック、パワーウェーブ、違う技を見せていくガロボ、何かなんだこれ、かくらを狙っているのかガロボ、大足払い、さあ画面端、おっと確かにこれ猪木ありせん、猪木ありせんあるなこれな。さあ我慢してる、ヨサク、でもヨサクは残念ながら猪木ありどころかジャックパンコステラー死んだか、危ない危ない、お飛び蹴りから暗く、我慢してるヨサク、ヨサクの我慢が続く、ヨサク我慢汁出まくり、どうなんだ、我慢してる。さあマッスルスパーク、ああ会社投げた投げた、ヨサク逃げろ、ヨサク逃げろ、あと4秒だ、ヨサクが逃げる、ヨサクが逃げる、バカしい、ヨサク死んだ、勝ったのはガロモテリ。いやいやいや、ヨサク最後まで惜しかったですね、ありがとうございました。なんでいつものライドやんないの、やんねえんだよっていうね。じゃあ野獣先輩カナ、カナ、じゃあ野獣先輩がテリーを殺せるかどうか、応援皆さんよろしくお願いします。ワンピーカーはカナテリー、ツーピーカーは野獣先輩ギースていうか、カナさんがあのオールアワードカロスリーを読みながら読みながらやってる状況これそれそんだけ分厚い本なのに大パンクラックしかいらねえからって大丈夫大丈夫、大パンクラックしかいらないからあといらないんで大丈夫です、はい、その本作った人知り合いだけど無意味だよって俺教えましたから大パンクラックしかいらないと。さあ野獣先輩、あのふざけたテリーをなんとかやっつけてほしいところ、いいですよ、いいよ、いいですよ、あーパワーだけ、そういうのやんなくていいんだよ、いらないよ、そういうの、そういうのいらないよ、そういうの、いらない、いらない、あるだけだから。さあ大パンクラックで固めていく野獣先輩、あー危ねえ危ねえ危ねえ、しゃがみでよかった、大足払い当てていく、チップ剣あー死んだ、お疲れー、あれあれ、しばらし大足出されて、あーいない、いない、いない、
ってたろってな、いらねえっつってたろ、いらないからライコンマシゲに逃げ切く、もう動かされる、そしてクラック着撃くヤージュー先輩がウッコテリに土をつけていく。さあ死んだヤージュー先輩が、死ぬなヤージュー先輩、長かった戦い、あらゆる生きていける、未完成だった未完成はスパーク、当たる兄さんお願いしますよ。さあ1位いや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 、なんでこんなに強くしちゃったんでしょうかテリーを。完全に悪者ギースが前人に見えるこのガローデデスリー。あー投げた、うまい、当てみた、あるぞあるぞ、ダブルレップゲー、ピヨってるところにダブルレップゲー、あぶれあぶれあぶれ、ダイヤしまない、勝ったのはヤジュー先輩いやいやいや、面白そうだったぞ見てねえからお見事テリキラー野獣先輩2回戦突破おめでとう。さあちょっと中途半端なんでここで枠取り直しますね、はい、パルキチと山田四郎じゃんけんの方だけよろしくお願いします。山田さん頑張ってください、ちょっと、枠取り直します。まだテリーいんのかよこれちょっと待ってね、ちょっと待って、いやガロー3大会は盛り上がるよね、どうやってもいいですね、やっぱこのゲームはいい、絶対金入れてやりたくないんだけど、ええ、だの普段あの大会は盛り上がるよね、フリープレイ対戦会とかもやりたくない、 やりたくないよね、だから大パンクラックしかやんねえんだもん、ええ、だってみんな本当ね何億円もかけてねこんなゲーム作っちゃうんだから、いい時代だったよね本当ね、はい OK です、 OK です。じゃあワンピー側、山田四郎選手の総格、そしてツーピー側うんこテリーパルクシーということで、さあここは山田選手ちょっと頑張ってほしいところですね、一人でも多くやっぱうんこは退場願いたいというところでさあうんこテリーうんこからで現れたさあもう開幕から完全にクラクシュ、あうしかしたぞ、巻き虫巻き虫、さあここで飛び蹴りに切り替えていく、そして大パンチ、さあ殺意抜き出しのパルクシー、あーぶねーしゃがみでよかった、コマ投げ、いいよいいよ、さあパルクシーどうする、大パンクラック以外使っていくのか、山田四郎総資格、おお山田いいぞいいぞいいぞ、オーバックステップいいぞいいぞ、お前どうせクラックしか使ってこないんだろうと、クータイ君は、あー優しい優しかったマルクシー、ここはコマ投げを食らってしまう、プロレスなら、オブレパワーゲーサー、そういうのいらないんじゃないですかね、このゲーム別に、じゃかし出しまない、クラック大パンクラック、コマ投げた、さあ山田もテリーキラーになれるのか、一本選手山田四郎総格、はあこれどうなるんだ、いやパルクシ、これ負けると一生言われますよ一生言われますよ、ジョニキさんとか、ね、ジョニキ多分もう一生言われますよ、多分ジョニキなるわね、なる多分もうしばらく言われますね。さあここはなんか普通に戦っているテリーどうなる、そうですね、変に意識しても山田さんに返されちゃうのであれば普通に立ち回った方がいいのかもしれません。そして忘れた頃に大パンクラックを取り戻すと、クレバーに攻めていくパルクシー、あーコマ投げちゃってますね、あなんか普通にストリートファイター、普通にストリートファイターだ、いい人のふりしていい人のふりしてやっぱり大パンクラックじゃねえか、どうなんだ、巻き虫パワーウェーブ、打撃く大パンチ、山田飛び蹴りが通る、パルキチ11、パルキチもう山田選手またやんのかよって感じで3本目またこれやんのか、さあパルキチここはおクラック入った、さあパルキチここはどこか、いつの間にかメガネを新調してるパルキチさあドビドグの試合から、でもやることは変わる、いややることは大爆発ですよね、さあ巻き虫大パンチ殴っていく、あー胸繋がってない、よかったよかった命拾い、すごいよね、あれだけ分厚い本見てさ、はい、やること大パンクラックだけですからね、はい、熱いですよガロー3、しかもうちのあれですからね、味方も置いてあるオールアバウトガロー3、大パンクラックのところだけ折り目ついてる、ね、はい、そこだけでいいです、そこだけでいいですみたいな、危ない危ない危ない、もうあんな何千円じゃなくてそのページだけ10円で売れよっていうね、さあどうなる、ああ何何食らってんの、やばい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 、ああどうだー、しまない、よしじゃねー、よしとかよしよしよしってパルキしてるよ、見事勝利、さあうんこが残ってるぞ、
うんこが二人も残ってるぞ。さあ、じゃあ事実上の決勝戦みたいなもんですね。ブリマリーと、じゃあブリマリーとガロボテリー、じゃんけんして席を決めるんだ。いやー、予策死んだのが痛かったですね。さあブリマリー、前回の対戦ではなんとガロボを破っているというさあガロボがなんか自信のなさそうな顔をしているが、さあどうなんでしょうか。下手するとブリさんはこれからテリー2連戦もあると。これからテリー2匹ですからね、さあもう完全に大パンクロック野郎を殺す役目になっている、この天敵みたいな状況になっているブリマリーですが、さあもう早速危ねー、ブリマリーが、あー優しい優しい、繋がってなかった。あ大丈夫ない。さあガロボー一歩選手、悪魔が生き残るのか、正義超人が生き残るのか。さあ悪魔がまず一本取っていく。悪魔が微笑む時代なんだと。悪魔が微笑む時代、ガロネで3。危ない危ない。さあブリマリー、ここは慎重に行きたいですね。さあここはガロボーも、しかし相手はブリマリーということで、ああ危ねえ危ねえ危ねえ、繋がってないよ。また未完成マッスルスパーク、すぐに投げに切り替えていくガロボー。ただでさえ強いやつがこんなクソキャラ使いやがって、おーっとここで腕ひしぎ体力を取っていくブリマリー、うまいですね。あ投げた、風ざざアキレス腱固め、ただワントットでも残ってればもう一度投げ捨てていくブリマリー。危ない、危ない危ない、下段から攻める、距離取る、一回休み、体力ゼロドット、あー危ねえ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 、ゼロドットからでも死ねる、あーゼロドットから、ゼロドットからウッコテリー勝利。さあこの決勝戦は非常に寒いことになりそうだ。野獣先輩お願いします。野獣先輩とパルキシこれパルキシ勝ったらテリー対テリーですよ、もう電プチまでありますねじゃんけんでいいじゃん、じゃんけんでよくねみたいなワンピゴはパルクシテリー、ツビゴは野獣先輩ギース。じゃあ準備はできたな。さあみんな野獣先輩は今すべての地球上の人類の応援を今集めている状況。さあみんな手を挙げるんだ。手を挙げるんだ。野獣先輩に元気を挙げるんだ。さあ大パンクラッチパル。やばい優しい。パルクシが優しい。さあ真空投げて返していく。野獣先輩さあすべアップンデージはもう死んでますからね今のも下手するとライコンマシゲからの下段、あーテリー伝説を終わらせるべく野獣先輩の非常な攻め、あーデビッター通じねえんだよクラックシュートはと。一方選手野獣先輩元気が確実に、元気が完全にほらみんなね手挙げてますよね、ノンノンノンってさあ野獣先輩に元気が今集まっている、気が高まっているのか。さあパルクシの動きが微妙だぞ。さあクラックシュート、大パンクラック、マッスルスパークのプレリード、あー危ねえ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 危なかった危なかった、上り蹴り疾風拳でフェイント裏回って真空投げ、さあ雷光回し蹴りからの下段置き攻め、ダブルエンブーゲーしこってた、勝ったのは野獣先輩決勝進出おめでとう。アルキチ破れる野獣先輩テリー戦2連戦ということで、じゃあ決勝進出でございますね。じゃあ皆さんお待たせしました、ガロー伝説3大会決勝戦始めたいと思います。じゃあガロボー野獣先輩じゃんけんして席を決めるんだ。さあ野獣先輩テリー3連戦、テリー3連戦ニューテリーキラーに野獣先輩リーチですねワンピガはガロボーのうんこテリー、ツーピガは野獣先輩のギース、どっちが悪役だかもはやわからないどっちが悪役だかもはやわからない。さあギース一番今正義のギースですね、正義のギースです、悪のテリーか正義のギース。さあ注目の一戦、これ野獣先輩方歴史に残るぞ、これどうなる、テリー伝説ここで終了なのか、いやいややはりテリー伝説なんだよとガロボーが見せていくのか。お互いクレバーに様子を見ながら静かな立ち上がり、あー危ねー、スウェーデン逃げる、危ない危ない、いよいよ重なり、あー死んだー、危ない危ない、優しい優しい優しい、スウェーから大足払い、落ち着いて立ち回っていこう、あてみ、あ読み間違えた、まずい、大パックラック、大足払い重ねて、あ投げに来たー、ガロボ強い、バックステップで受ける野獣先輩、クラックで削る、
さあ、一歩選手、ガロボーテリー、ガロー伝説3終了のお知らせまであと一本というところまで、ガロボーがどんな悪人か知らないが、サウスタウンの経済はこいつで持ってる、こいつで持ってるんだぞと。テリー空気を読めと。危ない危ない、雷光マシゲリ足くらべんよ、野獣先輩攻める、どうだ、末攻撃、クラクガードして、ダイパン、ダイアシで返していく、奥攻め、チャレンジフェイントから、ダイアシ払い、刺していく、めくり、しっかりガード、攻撃は相打ちして、体力リードは野獣先輩、テリー伝説終了のお知らせになるのか。危ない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 、死んだー、長か、あーよかった、生きてた生きてた生きてた、まだ生きてる、あダブルレップゲーガードして、パワーエブが、先輩が、先輩が、ダイアシ払い、ジジー、さあ、ガロー3大会、まさかのテリー越えあるのか。ライコン、マシゲリ、スネ攻撃、ガードして、レプーケン、放っていくのは野獣先輩のギース。さあ、テリー伝説終了なのか。あと、裏剣、危ない危ない、ファーストアタックはガロポカと、あー、危ない危ない危ない、スネで受ける、スネで受ける、クラク、ガードして、パワーウェブ固めていくのはガロボー、もう完全にクソムーブ、ガロボー、クソムーブへ、あーお疲れー、長かった戦いよ、さらば勝ったのはガロボーのウコテリー、完全にクソゲーム、パワーゲイザーを使うまでもねえようだなって、お前クラックシュートが一番強えだろ、何言ってんだよっていうね、ほんとこれ全て温まるよね、ガロー3ってね、面白かったね。はい、じゃあ優勝したガロボーでーブーありがとうございます、皆さんありがとうございます、どうも見たか俺の強さみたいな感じであでもちょっと一言言わせていただくと、はい、テリーってあ、まあ攻撃なんても弱いし崩しも弱いんで、もしかしたらあんま強くないかもしれないですなわけねえだはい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 、まあ、はい、パワーゲイザーを使うまでもなかったって感じですかねそむしろ使ったら弱いみたいな、なるほどねわかりましたじゃあまあガロボーが勝ったということで、ガロー伝説3は、はい、ガロボーが死ぬまで大会やり続けたいと思いますので、はい、どうか皆さんガロボーを倒せるように、他のキャラで修練の方をね、はい、よろしくお願いします。というわけで大和くんから、持ち込みがあった優勝商品、これ美味しそうだね、金ちゃんってつゆかけうどんをじゃあ差し上げたいと思います、はい、優勝おめでとうガロボー、はい、そのままもう負けないように頑張ってください、よろしくお願いします、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。 RBJ5 第3種目ガロー3大会はやっぱりうんこテリーが、勝利ということで、いやちょっとブリマリーのね、ちょっとブリマリー、野獣先輩ちょっと頑張ったんですけど、ちょっとね、頑張って欲しかったですけど、あと、まあ、あのジョニキとかナルとかパルキッシュとかあのカナ君とかあのテリー使って負けたやつは一生言われるっていうね、罰ゲームが待ってますけどでもね、はい、というわけで盛り上がって楽しかったガロー3大会以上終了、ありがとうございました。じゃあ準備ができたらセミファイナルリアルバウトガロー伝説2大会始めたいと思いますので、今しばらくお待ちください、まだエントリー募集してます、よろしくお願いします。